ドイツ3カ国3連発。スペインには真夜中に住宅街で爆音鳴らす男たちがいる。寝れないよ。噂を聞きつけやってきたのはスペイン東部ボカイレント。この田舎町に出没するという迷惑極まりない男たちとは。うるさいなんてもんじゃないよ。まるで銃撃戦さ。夜の外出は絶対にダメよ。怪我だけじゃ済まないわ。そして日付も変わろうかというその時、ガチなやつだ。噂の男たちが現れたとの情報入手。見るからに怪しい2人の男が全身をつなぎで覆い、身元が割れないようにするためか覆面で顔を隠している。そしていつしか辺りには仲間らしき男たちが続々と。近づくんじゃねえ、怪我するぞ。村の警備隊はその動きに目を光らせ、本当にこんな感じなんだ。住民たちはその様子をじっと見つめている。それではこの怪しげな男たちが真夜中にドドーンと爆音を響かせる衝撃の瞬間まであと30秒カウントダウン。男たちの周りはやじ馬も集まり、いつしかかなりの人だかりに。とその時、突然街灯が消え暗闇に。さらに銃声らしき爆音が。するとそこにはさっきの男たちが大量の火薬を棒にぶら下げ、辺りにまき散らしながら歩いている。何やってんだよ。耳をつんざく爆音。火花は四方八方に飛び散り、めちゃくちゃや。もはや辺り一面は火の海と化す。歩いてる。街中が大変なことになっている。これは毎年2月に行われている花火祭り。それにしても実に過激。かつてこの村一帯が北アフリカの強国に支配されていた時代、村人が戦いに勝利し領土を奪い返した記念に始めたお祭り。100年前から。とその時、頭に気をつけろ。追い打ちをかけるように上からも炸裂する花火は1万発以上の通称酔っ払い花火。方向が定まらず縦横無尽に飛び回るというその様子は当時の激しい戦いの様子を再現しているのだという。そしてここから人が見えなくなるほどの噴煙を上げる衝撃のクライマックスまであと30秒カウントダウン。村の各地に点在していた総勢40名の男たちがある場所を目指し始めた。徐々に村の中心にある噴水広場に近づく。男たちが集まるにつれ火花と煙はさらに勢いを増し続ける。どんな方向から上がれるんだ。そして残りの火薬全てを一気に炸裂させるクライマックス。花火を手に街中を歩き続けておよそ30分、ようやくフィナーレに。しかしこれだけの花火を浴び続けて男たちは大丈夫なのだろうか。毎年体中やけどだらけさ。防護用のつなぎには焼け焦げた跡が。とても危険な行事さ。でも数百年続く村の伝統を次の世代へつなげることが我々の大事な使命だからね。スペインは凄まじかったがオランダの街には超ヘンテコなマシンが。オランダにはレンガを